ご視聴ありがとうございます。リラク屋の花澤です。今回ですね、私、今体重49キロ台になれました。はい。ぐるっと回ります。この変化をインスタとかスレッズでアップしましたら、16万回以上表示されました。否定的なと、もやっとするようなコメントもいただいたりしましたので、整体師としてとか、40代の女性として思うところがありましたので、これをね、見た方が少しでも気持ちが楽になったりとか、同じようにね、痩せたい方とかもね、参考にちょっとでもなったら嬉しいなということで、隠さずに、いろいろと自分の体験談とか考えなどをお伝えしていきたいと思います。結構長くなってしまうと思うので、タイムスタンプも入れますので、興味あったところだけでもね、見ていただけたらなと思います。そしてですね、この動画が良かったら、グッドボタンとチャンネル登録、そしてちょっと出るか出ないかわかんないんですけど、ハイプボタンが見つかったら、ハイプボタンの方もですね、押していただけますようによろしくお願いいたします。24年8月と25年9月の比較写真ですね。100件以上のコメントをいただいているということで、関心の高いテーマなんだなと思いました。言いたいなと思ったのは、本当にやっぱルッキズムあるなっていう、このアングルでもわかるぐらいの短足。運動したらもっと楽に痩せるのに、運動したら筋肉ついてシャッキリするのに、筋肉も落ちてますね。筋トレしてください。やっぱり運動した方が締まりますね。あんまり変わりませんね。運動するとお腹空いちゃうとか、汗かいて飲むとかみたいになりますよね。摂取してるので、あんまりね、それで痩せる効果って難しいかなと思うんですよ。結構勘違いしてる人が多いんですけど、筋肉が足りないから重たいんだなとか、筋肉がつけば元気に若々しく動けるかって、そんなことはないんですね。私実は3人子供産んでまして、その間にこう痩せたり太ったりしてるんですけど、それもあって太るのはどうしようもない時もあるっていうこともお伝えしたくて、太るのにも筋トレの効果にも遺伝とか体質、ホルモンバランス、年齢、トレーニング経験などですね、様々な要因、個人差があります。しかも歪みがあると特定の筋肉にばかり負担がかかってしまって、悪い姿勢だとか不調のもとにもなります。鍛えるのが好きな人、向いてる人はいいと思うんですけど、正しいフォームとか適切な休養、バランスの取れた栄養、自分に合ったトレーニング、こういったものを見つけていないと、怪我をしたりオーバートレーニングになったり、モチベーションの維持が困難になったり、ちゃんとやっても目に見えた効果というか実感できるまでやっぱり3ヶ月ぐらいかかったりしますよね。じゃあパーソナルトレーナーってなるとお金も時間もかかりますし、余裕がある人にとってはいいと思いますが、一般的にお仕事とか育児とか忙しい人にとっては難しいです。筋肉が弱くなったって感じるとき、運動不足よりも筋肉が硬くなっているっていう場合がほとんどなんですよ。筋肉があれば肩が凝らないとか腰が痛くならないとか、そんなことなくて、むしろ筋肉ってやっぱ使うだけだと硬くなってしまうんですよ。痛みが出たりですとかね、可動域が狭くなったりとか、実際にリラク屋にいらっしゃるお客様でも筋トレや運動が元で怪我をしてしまったりとか、不調になってしまったっていう人はたくさんいらっしゃいましたし、体の柔軟性を高めて日常生活でスムーズに動くためにはストレッチですとかマッサージが必要になります。体のこわばりをほぐすことで可動域が広がって、怪我の予防や疲れにくい体づくりに役立ちます。体がほぐれて柔らかくなると、血行やリンパの流れが促進され、代謝が上がって脂肪が燃焼しやすくなるため、痩せやすい体質につながります。なので多くの場合、まずは鍛えるよりもほぐすことが重要になります。筋肉が固まったままではいくら鍛えてもその効果が半減してしまったり、怪我をするリスクが高まったりしてしまいます。筋肉をほぐすことは体の土台を作ること、心にも安定をもたらしますので非常に大切になります。ほぐすと骨格が正しい位置になります。体のラインも綺麗に整ってくれます。お客様見ててもほぐした後、すごく皆さんね、お顔も若々しくなります。姿勢も良くなります。動きも軽くなります。熟睡できたりですとか、あったかいしなやかな体っていうのが健康的な体で、筋
肉ムキムキが必ずしも健康ではありません。ほぐした後辛そうにしてる方見ないですから、ほぐすに関しては人にほぐしてもらえばね楽にできますので、そちらの方がおすすめになります。ちょっとの時間で治せること以外は口に出さない方がいいよっていうのがあって、なんか歯に青のりついてるよとかね、リュックのチャックが開いてるよとかね、そういうのはすぐに治せるから教えてあげた方がいいんですよ。だけど痩せた方がいいよとか、背が小さいねとか大きすぎるねとか、数秒とか数日ではできないこと、本当に無理はしない、させないこれをお願いします。そして体重も一つの目安ではあるんですが、それよりも大切なのは体調ですとか体組成になります。体脂肪率はどのぐらいなのか、筋肉量はどれぐらいなのか、内臓脂肪が多いとか少ないとか、骨量がどれくらいとか、体のバランスを見て食事内容ですとか運動量というものも適正量の目安になりますので、無理なダイエットをしたりすることは絶対にしないようにしてください。一時期はね、ほんとサプリ飲んだりとかいろいろやったこともあるんですけど、お金がかかることとか、これはやっちゃダメだよ、これやんなきゃダメだよっていうのが多いと続けられないですよね。もちろんやりたい人にねやるなとは言わないんですが、筋トレしないからこうなんだねとか、筋トレすればいいのにねみたいに簡単には言わないでほしいなというところですね。運動で痩せようっていうのは非常に大変になってしまうので、それよりも実際私は運動してたけど痩せてなかったので、それなりに動いてるんですけど食べてる量が多すぎたっていうのがあるので、そもそもダイエットって健康的な食事みたいな意味なんで、ちょっとの間食というのが実は意外と太るっていうのがありまして、食事の見直しというのが基本的に大事かなと。糖質ダイエットしたら骨粗しょう症になりやすくなるので骨折につながりやすくなります。カルシウムや日光に浴びて骨の強化の意識をお願いいたしますっていうね、ありがとうございます。揚げ物やお菓子を減らしているぐらいで糖質ダイエットまでは極端にしてないですし、日光もそれなりに浴びておりますと。日焼けが嫌な人は全身を浴びなくてもいいので、手のひらをね日光に当てるだけでもいいそうですよ。なんかバランスに違和感、バランス悪いです。でも私は別に自分の体あんまり嫌いではないんですよね。バランスの良さってなんだっていうのもありますからね。ムチムチが好きな人もいれば、ほっそりが好きな人もいればね、結構美意識って好み、文化とかもう変わりますよね。健康だったらいいじゃないですか。元気であることが大事だと思って自分の体も愛して生きております。どうやって痩せたんですか？産後体重が落ちません。産後落ちにくいですよね。私も妊娠時のマックスは67キロまで太ってしまって、そこから7年で50キロ以下まで痩せたり55キロ以上まで太ったりを繰り返してました。その間セルフエステとかタクトレとかピットソールとか補正下着とかいろいろやったりやめたり、一応ジムにも入ってますがたまにしか行かず、結局最近一番効果があったのは食事の質と量の見直し、炭水化物減らしてタンパク質増やすや間食を控えることかなと。タンパク質って蓄積できないので、野菜とかタンパク質は多めに摂るように、お肉やお魚、納豆、ヨーグルトや低脂肪乳、お味噌汁などですね。そんなに真面目にはではないんですけどね。運動してないからたるみますよねとかおっしゃる方 いたんですよ。それは私がほぼ運動なしって書いたからいうとこだったとは思うんですけど、走ったりとか筋トレしたりとかきつい運動がないですよっていうことで、私の場合は整体師でね、もう施術動画とか見ていただくといろんな体勢でやってるのがわかると思うんですけど、リラク屋と自分のね住んでるところっていうのが別なので、結構その行き来したり、あと保育園の送り迎え、買い物行ったり、なんやかんや自転車にも30分から1時間ぐらいよく乗ってるんですよね。それとか階段の上り下りも多いです。家に階段があるんでいつも何往復もしてます。なので、実際に今の私の体組成計のデータ見ると筋肉量多いんですよ。もう平均より 10% ぐらい多く出る、十分に筋肉量はあると。なので運動してないから筋肉量が少ないからたるんでるではないです。妊娠を経たりとか、体重すごく増えた人が痩せたりとか、
あとは加齢っていうのもありますよね。皮膚の弾力とか衰えてきますので、皮が余ったりとかたるみますよね。モチベーション保ったりですとか、現状を把握するっていう意味で鏡を見たり動画に撮ったりして記録していくとか、いろいろ取り入れることは取り入れながらやっております。体型よりも歩き方とか姿勢で見え方が全然違うっていうことをお見せしたいと思います。意識してね、お尻に力を入れたりですとか、お腹引っ込める、肩の力は抜いて、足をこう真ん中に寄せるようなかかとつけて、つま先開いて、ね、肩を少し引いて、顎を引いて、やっぱりね、体幹は必要になります。普段からこう片足立ちしたりとかですね、ストレッチとかでもあるんですけど、片膝立ちになって膝を少し上げた、腰を落とした状態、足を前後に開いた状態、両手を上に上げていって胸を少し反らし、目線を上に上げる。これキープですね。30秒とか、こういったこともやってました。やったりやらなかったり、食事も運動も無理のない範囲でできるところから、呼吸しっかり深くやるだけでもお腹の筋肉使いますし、やっぱ普段運動しない人はいきなりこう負荷が高いことをやろうとするのではなくて、それこそ呼吸睡眠のところからも問題があったりしますので、そういうものを整える、もうそれの一助として整体もいいということになります。過度な食欲とかも抑えられたりしますのでね、足を変えて両方やりますね。結構これでも筋肉使います。下半身がね、筋肉の3分の2を占めてますから、股関節が最大の関節でしなやかに動いてくれないと骨盤の安定悪かったりとかありますので、お尻周りとかね、いつも意識してなくても2割の力が入るぐらい。私の普段の立ち姿勢ってお腹が出る、顎も上がる、お尻に全然力が入ってない。でこの状態で歩こうとするとやっぱり足も大きく出ないですよね。適当に歩くとこんな感じになっちゃいますね。私実際筋力弱いし、もともと横脚こんな感じでした。ピットソールっていう靴の中敷きを入れてます。別にピットソールの宣伝じゃないんですけど、自然とちょっと重心が安定するんですよ。ちょっと姿勢良くなりますので、普段からこれを履いてるっていうのも一助になってると思います。飯田先生がね、横脚改善のためにお尻に力を入れるっていうことを教えてくれたんで、なるべく思い出した時お尻力入れる、何ヶ月もやってます。あと歩く時にずるずる歩くんじゃなくて、まっすぐ目線を上げて、こう足をね、一本線上というかスッスと出していくように。内臓脂肪は危険なことが多いんですけど、皮下脂肪であればね、問題ないですよっていう場合も多いですから、お医者さんに痩せましょうとか言われた方は痩せる努力をした方がいいと思うんですけど、特にね、問題感じてないのであれば、むしろね、無理なダイエットをすると骨がね弱くなったりですとか、体を支える筋力がなくなってしまったりして非常に危険です。やっぱり精神的にも病んでしまったりしちゃいますので、特別な運動とか無理な食生活よりも美味しく食べれるとか、ぐっすり眠る、こういうことが大事だと私は思ってます。いろんなコンプレックス人は持っていますが、ダブのね CM で見たんですけど、自分の中ではもうシワが目立ってきててとか、髪がツヤがなくてとか、自分がかつて良かったところとかが衰えてきた時、すごくそれをショックに感じちゃったり、目立って気になるっていうことはあると思うんですけど、人から見たらあの人の瞳すごく綺麗なブラウンだなとか、背が高くてかっこいいなとか、いいところが目に入ってるんですよ、人から見たら。どうかね、落ち込まないで、自分が気にしてるところは意外と人からは気になってなかったり、あなたのいいところはありますから、落ち込んで生きてても、楽しんで生きてても一日は一日ですしね、意外とニコニコしてればいいこともやってきますから、私は世界が平和であってほしいし、みんなに幸せでいてほしいです。美味しいものを食べたり、気持ちよく眠ったり、そういう風になれないなっていう時はきっと体も硬くなってますので、ぜひお体ほぐしてください。温浴施設に行くとかね、欲しいものを奮発して買っちゃうとか何でもいいんですけど、
せっかくの命、今日が一番若いし、明日は何があるかわからないし、悔いのないように楽しんで生きていきましょうね。たくさん笑って過ごした方がストレス耐性もできますし、免疫力も上がります。私の場合はもともと痩せ型で、太ったことによって妊娠中の話ですけど、股関節が痛くなったりとか、捻挫しちゃったりとか、息が苦しくなったりとかあったし、冷えやむくみが出やすい、だるさが出やすい、隠れ肥満だったので、不調を改善するためにとか、自分的にもうちょっとお腹引き締めたいなっていう、見た目変えたいなっていう意識があったのでしましたけれども、 BMI がね22から25ぐらいの標準から少しふくよかな方の方が最も死亡リスクが低いっていうデータもあるんで、太ってても素敵な方いますしね、マツコ・デラックスさんとかね、渡辺直美さんとかね、もう活躍されてるし、お元気そうだし、綺麗だし、痩せたいのに痩せられないからといって自信をなくしたり苦しまないでほしいなと思います。もう嫌なことから逃げ出しても全然いいと思います。私も結構人生でいろんなことから逃げながら生きてきました。もう無理をするとむしろ病んできてしまったので、私発達障害なんですみたいな自己紹介動画も出しましたけれども、結構生きづらい人だったので辛いこと多かったんですよね。ニキビができたり、便秘、アトピー、アレルギー、いろいろ症状が出ていて、追い詰められてね、幻聴が聞こえたりとか、もう死にたいぐらい苦しくなったりした時期もありましたので、ストレスが多い世の中ですよね。何かあればすぐに叩かれたりとかね、悪口言われたりね、いろいろ厳しいこと多いと思います。生きづらい人も多いと思います。コメントでもね、よく恥ずかしげもなく晒せるなとか、おばさんがね、下着を出すなとかね、せめて水着を着ろとかね、若い子や可愛い子ならすごいとか、スタイルいいとか、絶賛の嵐なのにこんなにも批判の嵐なのか、ネットの中の人間は怖いですね。8割以上は肯定的なコメントが多かったです。年齢とか性別とか職業とかであれをしてはいけない、こうしていろみたいなことをね言う方いますけど、全然自由だと私は思ってます。いいじゃないですか、別に迷惑かけないようにっていうのは犯罪行為とかね、やらないっていうのはあるんですけど、私自身がそういう少数派な人だったので、世間の常識とかは反論したいですね。じゃあそれで追い詰めて人を死なせたりする方が悪いことじゃないかなと思いますね。楽しみがなくなって人はどう生きていけばいいんでしょうか。好きな格好もできず、言いたいことも言えず、監視社会みたいなのとかね、子供の時から学生時代やっぱり人と同じことができない辛い思いをしましたので、私はここにも叩かれたことがございますので、もう見た目がどうこうとか言われることはあまり苦にはなっておりませんので、ご安心ください。いかがでしたでしょうか。ご意見、ご感想、ご質問など全部読ませていただきますし、なるべくお返事もさせていただきます。お気軽にお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタンとチャンネル登録お願いいたします。そしてハイプボタンが見つかりましたら、そちらの方もポチッとお願いいたします。それではまた See you!